こんにちは、あたりです。我慢しきれなくなっちゃって買ってきちゃいました。ミスタードーナツで、はい、こちらのミスタークロワッサンドーナツ、はい、今回は家族の分も一緒に買って、もう家族には渡してきたのであれなんですけども、3個でセットで買うと、ちょっと安くなって50円ぐらいかな、安くなって、こういう箱に入れてもらえるみたいです。はい、で今回食べるのはこちら、クラッシュマロンホイップだったかな、クラッシュマロン的なあれです。さあもうね、食べちゃいましょう。はい、こちらです。うんうん、お、クリームが見えてるね。ほらアップにしましょうか。ほらほら、美味しそうだろう。はい、これも194円ですね。はい、いただきます。うん、これ今までのクロワッサンドーナツにはない食感ですね。やっぱクラッシュマロンホイップって言ってるだけあって、このホイップを噛むとちょっとね、ジャリジャリするというか、まあ、そういう食感がありますね。これがまたね、上品な味がするんですよ。うん、なんかね、栗の味っていうのははっきりわかるんですけど、そこまでしつこくなくてベタベタしない、ね、なんかこう食べた後はスッてこう味がこう消えていくの。でも香りはしっかり残ってるんだよね。うんうん、あー美味しい。はい、ごちそうさまでした。感想を寄せてもらうと、そんなに甘くないです。しつこい甘さは全くなく、甘さ控えめで、食感が結構なんか独特な食感がしますね。あのパイのサクサクのやつとホイップがちょっとあのシャリシャリするっていうね、あの独特な食感があって、美味しいんですけど、チェリー&クリームチーズホイップには勝てないです。そこまでの感激はなかったですね。で、まあ僕なりにランキングをつけるとすれば、やっぱりチェリー&クリームチーズホイップで、僅差でアップル&カスタードかな、僅差でアップル&カスタードで、その下にクラッシュマロンホイップ、まあ、僕の好みもかなり反映されてるので、まあ、あれなんですけども、ミスタードーナツ今100円セールをやってたんですけども、それはもう無視してチェリー&クリームチーズホイップを必ず1個買ってください。買って食べてください。本当に感動します。感動するぐらい美味しいので、はい、以上、クロワッサンドーナツ第3弾3つとも食べてみました、感想でした。はい、それではまた次回、バイバイ。あたりチャンネル、はい、ご視聴様でした。